はいどうも、タマヤです。今回も生え抜き選手だけでチャンピオンズリーグ制覇を目指す監督キャリアモードやっていきたいと思います。まず前回ですが、ついに EFL1 の昇格プレイオフが始まりました。で、準決勝のファーストレグを4対1で勝利を収めまして、今回その続きからということで3点リードの状態でセカンドレグに挑むといったところです。で、前回まさかの能力オール1のこのファンデベンという謎の選手が入団してきまして、一応スポンサーさんの社長の息子というところで話は落ち着いたんですけれども、ちょっと彼をね、今後どうしていくかっていうところもちょっといろいろ考えていきたい。さあ、じゃあ早速見ていこうか。プレーオフ準決勝のセカンドレグで、せっかく3点リードしてるんで、普段出れてない選手を出していきたい。ファンダムは今回ちょっとお休みで、おキャリア60になってるね。せっかくだからジローのところで出そっか。で、この試合ちょっと裏テーマとして金子を救いたい。金子は本当にこのキャリアモード始めて初期の頃は本当にメイソンと2人でこのチームを引っ張っていってくれてた存在なので、ちょっと今のこの控えに甘んじてるこの状況はね、あんまり本人も納得してないだろうし、俺からしてもやっぱりあの時の輝きを取り戻してほしいということでね、出していきたい。トップ下で使いたいんで、この4-2-3-1にした時にこうトップ下に来るように。さあ、こんな感じでちょっと金子はね、今日はトップ下で試していきたい。また森に変えて中沢あたりかな。一旦これで、あとティンマーマンズも出すか。で、ちょファンデベンな、ファンデベン前回出たが、ボールを触ってはいなかったので、ちょっとまだプレー見れてないんで、ちょっと控えゴールキーパーいなくなるが、安田に変えてベンチには入れとこう。さあ、キックオフ。さあ、いいね、今度。いや、うまっ。お、中沢いいね。いや、惜しい惜しい。さあ、メイソン。いいね。さあ、ナイスラートクリフ。さあ、金子、うまい。素晴らしい弾丸のシュート。いや、懐かしのホットライン。金子からのメイソン。いやー、素晴らしいシュート。さあ、いきなり金子にワンアシストついたな。やっぱあの二人のコンビネーションは錆びついてないね。さあ、キャリアいいぞ。さあ、金子。さあ、うまい。さあ、中澤もいいね。さあ、デュアルテ惜しい。さあ、いいパス。さあ、いいぞ、デュアルテ、ナイス。さあ、いいカット。さあ、金子いいパス出すね。嘘だろ。いや、このパスも超悪いよ。いや、でも、いや、やらかした。いや、フェレイラ君、このパスよ、これダメでしょ。はい、僕の脳内の会議の結果、これはね、僕じゃなくてフェレイラが悪い。
さあ、いいね、金子。さあ、ナイスカット。いや、金子のトップ下全然ありだな。惜しい惜しい。いいよね、金子。また金子からメイソン。おっと、オフサイドか。でもこの2人のフィット感半端ないな。さあ、金子またいいパス。うまい。さあ、前半終了。この60っていう数値は関係なく、金子めちゃくちゃ輝いてた。彼の天性はトップ下なのかもしれない。そしてファーストレグ合わせてもう4点リードしてるんで、今日はもうだいぶ攻めた交代していこうかなと思います。まずこのトップ昇格を果たしたばかりのフィンク、メイソンに代わって出していこう。コンバートとかいろいろ考えていかないといけないな。この一旦これでちょっとやってもらおう。さて、デュアルテのところにファンデベアン。もう今日はね、行くよ。ちょっとこのマジで攻めた采配でやっていこう。さあ、後半開始。おっと、金子がファンデベンに出すのをやめた。やっぱりチームからもね、煙たがられてるのを感じるね。さあ、パスをもらえない、ファンデベン。さあ、金子素晴らしい。金子、うまっ。ちょっと今までこういう使い方しなかったのが完全に俺のミスっていうぐらいの活躍。いや、うまい。さあ、金子を救うどころか、まさかまさかの大活躍。お、ファンデベン。ファンデベンが受ける。お、無難にこなしてるね。さあ、ファンデベン。いいね。さあ、ファンデベン。お、なんだ、結構やれてんじゃん、ファンデベン。何、うまいじゃん。お、ファンデベン打った。さあ、金子のナイスパス。さあ、フィンク、惜しい。いや、どこ打ってんねん。いや、金子のパスえぐいな。さあ、ファンデベン抜けた。いいね。ファンデベン、ボールもまともに蹴れないレベルかと思ってたら全然やれてる。やれてるね。そう、うまい。さあ、フィンク、オッケー、ナイス、初ゴール。さあ、新加入のフィンクが初ゴール。さあ、フェレイラ、ナイス。いいね、ペレイラ。さあ、金子、うまい。さあ、試合終了。
さあ2試合終えて8対2の圧勝、シュートも14対1と、さあ成績フィンクが初出場で1ゴール1アシスト、そして金子トップ下で出場して、1ゴール1アシスト、そしてマンオブザマッチ。いやーこの60っていう能力に惑わされちゃいけないね。めちゃくちゃうまかった。マジパスセンスやばかったな。さてファンデベンもね、まさかの普通に試合に入れるっていうことが分かったんで、やっぱり能力だけじゃ判断できないところもあるね。さあ昇格プレーオフ決勝の相手はクルーアレクサンドラ。さすがに決勝はもう1試合勝負だと思うんで、これは絶対に落とせない。さあやっていこう、近藤のところに今回ファンダムを出して、高田に変えて前回大活躍した金子を今回も使っていこう。試合中はこの布陣で挑んでいきます。さあプレーオフ決勝キックオフ。さあナイスパスメイソン。さあファンダムからメイソン、金子、惜しいね。さあ小気味よく回す。さあ金子から林へ。いや素晴らしい、落ち着いてた。いやこの辺の細かい回しうまっ。さあ金子のアシストで林のゴール。いやメイソンうまいね。さあメイソンうまい。さあうまい、ナイスゴール。いやメイソンのお膳立て完璧すぎでしょ。いや素晴らしい。さあ2点リード。さあ金子安定してる。さあナイスカット、うまっ。マジでレベチ。危ない。さあ前半終了して3対0でリード。こういう控え選手を出しやすい点差は非常に助かる。さあじゃあ林もずっと安定して出てくれてるんで、ちょっと一旦お休みということで林に変えてキャリア。さあティンマーマンズも今回も使ってあげよう。カルバハルに変えてティンマーマンズ。さあ中澤今回も森に変えて出していこう。さあ後半キックオフ。さあいいぞ、抜けた。さあまずい、オッケーナイス。いや金子ナイスパス。さあナイスカット。
さあ素晴らしい、惜しい。さあいい展開、おっといかれた。さあ3対1で勝利、これで昇格決まったか。さあ決まったっぽいね。よし、というわけで来期から2部で戦えることになったと。いやこれは大きいね。チャンピオンズリーグに向けて大きく前進。さあメイソンがマンオブザマッチ、1ゴール1アシスト、そして金子にまたアシストがついて、林二郎が1ゴールと。さあいやー、この EFL1 結構長いこといた気もしたけど、ようやく上がることができた。さあ上のリーグはどんだけ強いんだろうな。さあそして月齢スカウト情報見ていこう。お、ちょっと待て、こいつめちゃくちゃいいじゃん。ポテンシャルめっちゃ高いし、 OVR も高い方が74と、これ期待できんな。さあそして未だに居続けるファンデベン、そしてプレースタイルを決めていこう。キャリアはレジスタにしていこう。さあもう金子は完全にプレイメーカーだね。さあそしてうちのフォワードはね、メイソン以外センターフォワードはできるけど、このストライカーの位置ができないっていう選手が多すぎるので、ちょっとここはねうちのフォワードたちには取得してもらいましょう。ちょっと待って、到達予定46週間、まあいいか、やってもらおう。でレンタル組の成長具合を見たら割ととんでもないことになってる。加藤ノリは13上がってるし、クーシクも13上がってる。でカンポスは5で、杉山も12上がってる。いやレンタルそんな成長するんだね。だったら来季もバンバン出さないとな。さあビダルも9上がってるし、アンドリエクスも6、イケも9。いやみんな強くなってるな。はい、シーズン終了となりました、まあ、今季はね無事に昇格を果たせまして、いやレンタル組がね非常によく成長してくれたんで、ちょっと来季楽しみだな。さあというわけで今回はじゃあここまでにしておきましょう。ご視聴ありがとうございました。